今日はですね、新型 Nboxが納車されて3日目になります。めちゃくちゃ天気がいいんでね、このようにちょっとね、新型 Nboxで軽くドライブに行きましょう。いやー、めちゃくちゃいい天気ですね昨日土砂降りでしたからね。今日は気持ちがいい青空、富士山がね、初冠雪っていうんですかね、もう雪つけてますね。ちょっとお見せできないかもしれないですけど、いや、新型 Nboxね、納車初日ね、乗り始めこそあんま違いを感じなかったんですけども、もう小1時間乗ったらもうね、結構いろんな違いを感じまして、やっぱ進化してるなっていう進歩、特に走りの面とかね、先進運転支援系、この辺にはすごく著しい進歩を感じます。静粛性なんかも結構上がってますね。昨日なんか土砂降りの雨で、仙台まではね、もうすごい激しい雨だと天井からすごい音がしてたんですけど、それがね、そんなに気にならなかったですもんね。何気に静粛性アップしてるし、やっぱり運転がしっとり滑らかになってる、これはもう間違いないですね。これはね、ホンダの足回りはすごいですね、本当。やっぱりどの車もいいなと思うけど、この Nboxはね、ホンダの足回りの真骨頂。こんだけ背が高くてね、幅が狭くても、こんだけ上質に走らせるってすごいですね、本当。それがさらに磨きがかかってるところがすごい。あとエンジンのね、あのギクシャク感っていうのもだいぶうまく抑えてきてますよね。特に ACC とか使ってる時の加減速の時のギクシャクした感じが全然違う。今も実はこれ ACC 使ってるんですよ。これ一般道でもあんまり推奨はされてないんですけど、すごくこれも減速してますよね。すごい自然な感じでブレーキかけていきますもんね。ちょっとね、これ最後止まるときはガクン、まだまだって感じですけどね。この辺はやっぱりね、ハイブリッドカーとかの方が、この ACC との相性はいいと思うんでね、すごく滑らかなんですけど。いや、この車すごいですね。乗れば乗っていくほどだんだんね、違いを感じてくる、先代との、特に橋の面ではね。まあエンジン音は聞こえますけどね、ハイブリッドカーとかから乗り換えるとちょっとエンジン音が聞こえるっちゃ聞こえるんですけど、それもまたね、ちょっと味っていうのかな、一つノスタルジーというかエンジンも回してるんだぞって感じで、それはそれで楽しい感覚かもしれないですよ。ベルキャスは65キロ以上で作動か、通りで一般道でベルキャス作動しないなと思ったらそうでした。ちょっとね、スピードが乗ってこないと車線読み取り機能が作動しないというのはちょっと残念かもしれないですね。いや、でもこれが効くとね、もう本当にはっきり言って手放し運転できますね。まあしちゃいけないですけど、もちろん全然それが可能なぐらい、これ曲がってても全、これ今コーナーですけど、ほとんどもうに触ってるだけですよね。だからこれ日本スポークでいいですよ、僕本当。日本スポークの軽く下の方をね、こうやって触ってるだけでも勝手に走ってってくれますもんね。いやー、一番進歩してる、進化してるところはこの先進運転支援系ですね。このACC、エルキャス、これが多分間違いなく一番の進化だと思います。まあ軽自動車ね、高くなったって思われてる方いると思いますけど、まあ僕はね、安いと思いますよこれ本当。まあ車全体的に、特に日本車は。 Nboxもね、まあこれ216万ですよ、僕の。これオーディナイトスタイルの白の単色のやつね、ターボ、これね、216万ってね、安いと思う、ほんと。これはね、今の世界情勢とかね、物価高を考えると、決して全然高くない。で、これ今ね、僕撮影してる、これ、
iPhone15 で撮影してるんですけど、これ21万ちょうど6000円ですよ、確か。 iPhone Pro Max 512GB っていうのこの今撮影してる iPhone Pro Max、 これを10個買えばこれ買えるんですよ。まあ、厳密に言うとオプション代込みで240万なんで、まあ、iPhone Pro Max 10台じゃ買えないですけど、でもそれぐらいのあれなんですよ。他がだってもう iPhone がだってここ数年でものすごい上がったじゃないですか。前はね10万以下で平気で買えてたのが、もう今じゃ20万前後しますからね。もうそれ以外にもめちゃくちゃ高くなってますよね、いろいろ。衣類とか、昨日とかなんかもうショッピングセンターで冬用のダウンとか見たんですけど、高いやつね、なんかモンクレールとかいうやつなんか37万とかでしたよ。まあ、40万ぐらいしましたよ、もう。それ以外にもなんかちょっとした衣類でも平気でもうすごい値段してましたんでね。で、安いんですよね、これ実は。多分この布系とかすごい値上がりしてるんでしょうね、きっとね。だからこれ布を排除してるんですよね、スウェードみたいなね。人工的なプラスチックとかは割とね値段が抑えられるんで、それで多分内張りとかを布系を排除してるんですよね、これ。それでこの値段で抑えてるんですよね、きっと。いや、僕はね、もっと値上げしてもいいと思ってる。ほんと、まあ、安いもグレードもね、もちろん作ってね、そういう安く買いたいっていう方のニーズに応じるのはもちろん必要だけど、もっと値段払ってもね、いい NBOX 欲しいっていう人は結構いると思うんでね、先輩の方とかね。だから、NBOX Pro とかね、NBOX Pro Max 作ったらどうですかね。まあ限定販売とかでもいいですから、それ結構売れるんじゃないかな。もう今結構高いグレードからね売り切れちゃうっていう感じですからね、相当人気出るかもしれないですね。なんか300万とかでもね僕もちょっと欲しいと思っちゃうもんな、なんか。いや、マジ気持ちいい見晴らしがいいからね、ボックス。この西湘バイパスのね、海もね、はっきり言ってね、僕もう一台っていうか、ロードスターっていうオープンカーも所有してて、オープンカーでこういう天気のいい日走るんですけど、NBOX のが、海がよく見えますもんね。あれ、ロードスター背が低いからオープンしてもね、あんまり海見えなかったりするんですけど、この NBOX 背が高いし、視界がさらに良くなってるんで、めちゃくちゃ綺麗に見えますね。西湘パーキングで一休み、今日はやばいぐらいに気持ちのいい天気。いやー、Nボックス映えますよ、これは。海に、あれ、これもしかしてハンドル握ってください問題解消してんのかな。まだ一回も出てこないですね、ハンドル握ってくださいが。 ACC エルキャス作動中でも、これもしかしたら解消してるかもしれない。今度また新潟出張ロングドライブの時にちょっと検証しますけど、これ今までね、割と一直線の道路だと両手でがっちり握っててもですね、ハンドル動かしてないとハンドル握ってくださいっていうのが結構頻発して出てたんですけど、これもしかしたらなくなってるかもしれない。そうしたとしたらめちゃくちゃ朗報ですよ。だって僕の最新のホンダのね、新型 SUV ZR-V もこの間納車されたんですけど、それでも出てますからね、結構。いや、そうだとしたらやば、これだけでもめちゃくちゃ進化してるっていう風になります、これ。不満もあるんですよ。多少ね特に内装の方ですね。そうですね、ドリンクホルダーが一番不満かな。ドリンクホルダーがね、この辺にあったのがないんですよね。こっち側にないってね、やっぱりね、結構不便ですね。
今こっちに置いてるんですけど、ここだとねちょっと見えにくいしね、ちょっと視線をこっちに落とさないと取れないんですよ、ちょうどハンドルの後ろ側で。やっぱりねこっち側にあった方がすごく良かったなっていう、この収納が大きくなった分ドリンクホルダーが付けづらくなったのかもしれないですね。それが一つと、まあ今タイプ C とタイプ A が、あるんですけど、まあ両方タイプ C にして欲しかったなっていう感じしますね。ちょっともうタイプ A はね時代遅れなんで、タイプ C にしても良かったなって思います。特にあの通信の方があのタイプ A になっちゃってるんですよね、これあのデータを送る方が。もうここが僕は不満両方タイプ C だったらそういうのは解消するし、通信の方をタイプ C でも良かったのかなって思いますね。あとはそうですね、このエアコンの吹き出し口もこの丸型ちょっとねこのデザインに合ってないですね。こっちの方がこういう、特にあのシビックとかあのステップワゴンのハニカムのねエアコン吹き出し口、あれが最近ホンダさんすごく良かったんでね、この N ボックスにもこの丸型じゃなくてこういうハニカムのエアコン吹き出し口の方が良かったなっていうのはありますね。あとなんて言ってもブレーキホールドメモリー機能ね、これつけてほしいですね。これ一番の不満かもしれないなこれはねぜひつけてほしい。皆さん言ってるから来年つくんじゃない、しれっとなんか。そしたら許さんけどねはい、自宅に帰ってきました。いや3日目にしてですね、さらに進化を実感してますね。走りは特にねかなり進化してる。また新たな発見がありましてですね、どうもですねハンドル握ってください問題がね解消してる可能性がありますね。これはねこの後行うね新潟出張ロングドライブ、それでさらに検証を進めたいと思いますけど、おそらくねあのトルク式の感応型だったのがタッチ式の感応センサーに変わってる可能性がありますね。これはねロングドライブ高速移動が多い僕としてはねもうめちゃくちゃ朗報ですねそんなわけでですね、もう3日目にしていろいろ進化を実感してるし、新たな発見がありますんでね、これからさらにいろいろ感じることあると思うんで、また動画で発信していきたいと思います。それではご視聴ありがとうございました。失礼します。さよなら。